何年も日本語を勉強しているのに、思うように上達しない。リスニングはできるのに、うまく話せない。日本語を勉強している方には、いろいろな悩みがあると思います。そんな方に私がおすすめする日本語がペラペラになる方法をお伝えします。皆さん、こんにちは。藤です。このチャンネルは日本語を勉強している方へ向けたチャンネルです。リアルな日本の文化や私の身の回りで起きたこと、日々感じたことなどをゆるーくお話ししていきます。学校で習わないような自然な日本語をお届けするので、皆さんのリスニング力向上に少しでもお役に立てたら嬉しいです。さて、動画の始めでもお話ししましたが、今回のエピソードでは、日本語の学習方法についてお話ししたいと思います。私自身は日本で生まれ育ったので、日本語を勉強したことはありません。でも、私は英語を勉強しているので、第二言語学習者として、そして日本人として、おすすめの勉強法を3つ皆さんにシェアしたいと思います。きっと皆さんの勉強の役に立つと思うので、最後まで見ていってください。はい、まず、皆さんは、これだったら何時間でもできる、みたいなことってありますか？好きなこと、やっていて楽しいこと。それを日本語ですることが私のおすすめする日本語の勉強方法です。やっぱり外国語を勉強するときに一番難しいのはモチベーションを保つことだと私は思います。勉強するぞってやる気があるときはできるけど、やる気が出ないとどうしてもサボってしまいますよね。でも自分の好きなことだったらやる気を出さなくてもできますよね。例えばゲームが好きな方は日本語でゲームをするとか、スポーツが好きな方は日本人と一緒にスポーツをするとか、アニメが好きだったらアニメを日本語音声、日本語字幕で見るっていうのもいいと思います。私はドラマがすごく好きで、日本のドラマをたくさん見てきましたし、小さい時は海外のドラマもすごく好きでした。ハンナ・モンタナとかね、大好きでした。まあ、その時はずっと日本語の吹き替えで見ていたので、勉強には全くなっていなかったんですけど、英語をちゃんと勉強しようと思うまでは、英語でドラマを見たことはありませんでした。で、勉強しようと思った時に、楽しみながらじゃないとできないなと思って、文法書とか毎日コツコツやるとか苦手なので、私。なので、私の好きなドラマで勉強しようと思って、ドラマを見始めました。わかりやすいものがいいなと思ってネットで検索して、モダンファミリーっていうアメリカのドラマを見始めました。そしたらめちゃくちゃハマって、もう起きている時はずっと見ているみたいな感じでした。大学生だったから時間があったのでね。そしたらどうなったかというと、リスニングがとっても伸びました。何にも努力してないのに。毎日ドラマは見ていましたけど、それは面白かったから見ていたのであって、努力とは思っていませんでした。なので、勉強って考えずに、日本語を使って好きなことをするって考えるといいのかなと思います。はい。もし日本のドラマ
興味あるなっていう方は、私のおすすめのドラマを紹介した動画もあるので、よければそちらも聞いていただけると嬉しいです。おすすめの日本ドラマ8選ってタイトルの動画です。忘れなければ概要欄に貼っておきますね。はい。何が言いたいかというと、ポイントは好きなことを日本語でするってことです。ただ、この方法はビジネスで使う日本語を学びたいとか、日本語のテスト、JLPT とかでいい点数を取りたいっていう方にとっては、効率のいい方法ではないかもしれません。専用の参考書とかで勉強した方がテストでいい点数を取るだけなら効率がいいと思います。でも、日本語力を全体的に上げたいという方には、このやり方はおすすめです。日本語に触れる回数を増やすっていうのは、日本語に慣れるという意味でとても効果があるので、ビジネス英語とか日本語のテストに全く役に立たないというわけではないですけどね。これが2つ目のポイントなんですけど、はい。2つ目のポイントは、日本語に触れることを習慣にすることです。正直、外国語の勉強方法に正解はないし、人それぞれ自分に合う方法って違うと思います。ただ、これだけは言えます。どれだけその言語に触れるかが重要です。毎日10分でもいいから日本語に触れること、習慣にすることです。私、台湾人のお友達がいるんですけど、日本語がすごく上手なんですよ。で、なんでそんなに上手なの？どうやって勉強したの？って聞いたら、日本語に毎日触れるようにしてるんだって言ってました。その人の場合は、日本語の YouTube を見ることが習慣になっていたみたいです。なので、皆さん、とにかく日本語に触れましょう。特に、聞くことが大事だと思います。だって、単語帳とか見ても、正しい発音とか、イントネーションって入ってきにくいじゃないですか。それどころか、間違った発音で覚えてしまうこともありますよね。私も昔あって、英語の doubt って単語あるじゃないですか。疑うっていう意味の。私、中学生の時に、これを単語帳で勉強していて、ドーブトって覚えてましたからね。そういうことが起こっちゃうので、音声で覚えるっていうのがいいと思います。だから映画とか YouTube とかね、ポッドキャストとかの音声コンテンツを毎日聞くのがおすすめです。全く意味がわからない状態で聞くのはあまり意味がないと思うので、なんとなくでも意味がわかるかも。字幕があれば何を言っているかわかるかもぐらいのものを聞くのがいいと思います。特に字幕がついているコンテンツだと漢字とかも同時に勉強できるのでおすすめです。では3つ目です。はい、3つ目のポイントは、日本語で独り言です。これは、スピーキングを鍛えるための方法です。リスニングはできるけど、話せないという方に最適な方法ですね。独り言っていうのは、聞く相手がいない状態で自分に向かって話すことです。
一人でいる時でも頭の中でいつも何か考えていますよね。それを日本語でやってみてください。例えば、お腹空いたなーとか、あのラーメン屋さん美味しそうだな。今度行ってみようとか、食べ物のことしか考えてないですね。あとは、会話のシミュレーションをやってみるのもすごくいいと思います。自分で相手の答えも予想して会話をします。例えば、趣味の話になったとき、私は映画を見るのが好きって言ったら、相手は多分、いいね、どんな映画見るのって聞いてくるから、アクション映画とかかな、ミッションインポッシブルとか、みたいな感じで、実際に起こりそうなシチュエーションを考えて、声に出してやってみましょう。ちゃんと感情を込めてね。ただこれちょっと怖いですよね。一人でこんなことやってる人がいたら。だから絶対他の人がいる場所でやらないでくださいね。怪しい人になっちゃうので。でもすごく効果があります。リスニングはできるけど話すことができない人は自分の中にたくさん単語とかフレーズがあったとしてもそれを引っ張り出して組み立ててアウトプットするっていう作業に慣れていないんだと思います。このやり方はそういうアウトプットの練習になります。あれ？これなんて言うんだろうって、なんて言うかわからないこともあると思います。そういう時は私たちの味方、インターネットで調べましょう。そうすることで新しい単語とかも覚えることができます。自分が生活の中で使う単語を覚えることができるので、ぜひやってみてください。今回は日本語の勉強方法についてお話ししました。さっきも言いましたけど、言語学習の方法に正解はありません。でも一つ言えることは、日本語を日常に取り入れることが大事ってことですね。日本語って本当に難しい言語だと思うので、それを勉強している時点で皆さんすごいと思いますし、日本人としてとても嬉しいです。毎日続けたり、コツコツやることは誰でもできることではないと思います。でも続けていけば絶対に聞けるようになるし、話せるようになります。継続は力なり、一緒に頑張りましょう。ということで本日は以上になります。最後まで聞いてくださってありがとうございました。また次のエピソードでお会いしましょう。